スターホース3プレミアカップファイナル。ただいまよりプレミアカップを開催します。東京競馬場、天候は晴れ、馬場状態は芝、ダートともに寮で行われます。出場全14チームを紹介します。いいスタートを切ったようでありますが、先行グループからまず見てまいりましょう。13番先頭、外から行こうというところ、そして3番手に5番スノーサウス、その外にベイアンパトリック。さあ、全国から集まったスターホースの頂点に上り詰めるのはどの馬か。ミラクルキャニオンがまだ後方、ようやく追い込み態勢。先頭は13番パルルル、7番ルルルル、ミラクルキャニオン、いい足で上がってきている。大外からフォークリフトが差を詰めてきている。2番手にルルルル、セブティンガーも懸命に追う。先頭はフォークリフト、7番ルルルル、フォークリフト先頭だ。6番ミラクルキャニオンが3番手、1着フォークリフト、2着ルルルル。第1レース、1着12番、2着7番、3着6番以上のように確定しました。ゲートが開いた。まずまずのスタートかと思います。先行グループからまず見てまいりましょう。先頭に立ったのはソルフェージュ、その後ろでやりましょうか。5番大欅の向こう、14頭が差し掛かろうとしております。1番桃色扇風機、それから4番森尾ファミリー。さあ、第4コーナーをカーブしてナンバーワンを決する直線勝負。ベレリーシャ、ちょっと手応えが悪いぞ。先頭ゲネラル栗林、ゲネラル栗林が1馬身リード。2番手にソルフェージュ、12番ピースオブキングダム、先頭ゲネラル栗林、外を通ってソルフェージュ。この辺りで先頭はソルフェージュ、3番手にピースオブキングダム、ソルフェージュ先頭、ソルフェージュが先頭、ピースオブキングダム懸命に追う。ピースオブキングダム先頭に変わったか。キャルダンデフルール、先頭キャルダンデフルールが1着でゴール番を通過。2着はライトオブラウンズ。第2レース、1着7番、2着11番、3着9番以上のように確定しました。
切りました。14頭なかなかいいスタートを切ったようでありますが、先行グループからまず見てまいりましょう。4番チャッピング紅葉、5番プロトタイプ、外から1頭、13番フリーダ、そしてそのうちにリンモモってやります。さあ東京競馬場のスタンドから大歓声が上がります。サプライズメーカー、直線の伸び足はどうか。先頭チャッキング紅葉、チャッキング紅葉が大きくリード。2番手にトゥルーブルー、内から懸命にマルチロクテレ、赤い帽子。3番サプライズメーカー、先頭はチャッキング紅葉、ああもう一杯か。フリーザが2番手、3番サプライズメーカー、13番フリーザかわした。サプライズメーカー大外から突っ込んでくる。1着サプライズメーカー、2着フリーザ。第3レース、1着3番、2着13番、3着3番、以上のように確定しました。スタートを切ったようでありますが、さあ先行争いであります。花を切ったのは馬場、4番黄色い帽子にご注目ください。これが1番人気のミカエル・ブレート、それから9番スラヒダ・ロロレロ。さあ全国の頂点を極めるのは果たしてどのチームなのか。ミカエル・ブレード、まだ後方捉えられるかどうか。前の馬、先頭は4番浅野助、Z 伝説も懸命に追う。外から1頭シャルル・マーニュ、外から来るのかソラヒダ・ロロロロ。この辺りで先頭はスペースサル浅野助、そしてその後ろからシャルル・マーニュかわした。2番手にソラヒダ・ロロロロが、9番ソラヒダ・ロロロロかわした。ミカエル・ブレードも懸命に追う。1着ソラヒダ・ロロロロ、2着ミカエル・ブレード。第4レース、1着9番、2着8番、3着7番、以上のように確定しました。14頭なかなかいいスタートを切ったようでありますが、果たして先頭に行くのは。先手を取ったのは13番ポンコツパンジュであります。ハグリテイオー、8番フルベット、下がって5番手7番ノドアニメがその後ろ。さあ長い戦いの最後には一体どんな結末が待っているのか。グロッソスティングバは6番手といったあたり、先頭はハガリビ、ポンコツパルルも懸命に追う。黒い帽子、2番トクオズフィクター、9番アグリテイオー、先頭ハガリビ、ハガリビが大きくリード。13番ポンコツパルル、アグリテイオーが2番手、外から懸命に吸引。9番アグリテイオー、オレンジの帽子ラッキーセディル、アグリテイオーが先頭に変わった。4番吸引、先頭に立った。4番吸引、先頭吸引が勝ちました。2着ウィン5の結果をお伝えします。第1レースから順に12番7番3番9番4番、以上のように確定しました。